キークロスの方で、今季は全日本の強化指定に選ばれたので、まずはスキークロスの比重が非常に高くなるっていうのが今季になるかと思います。アルペンは、シーズン後半の方の、ファーイーストカップであったり、全日本選手権の方に出場します。結構周りから二刀流だねって言われて、あそうだねって、今年オリンピックの選考が1月まであって、やっぱりそこでオリンピック行けない落選ってなって、まあ、ちょっと引退も考えたんですよ。考えたんですけど、やっぱりスキー選手としてやりたいし、まだまだ選手でできるって思ったんで、まず今までずっとスラロームメインでやってきたのを一回これを考え直して、その中でスキークロスもやっぱこう視野に入ってきて、まずはやってみようで、やってみてその後どうするかを考えようか、それで、まあ、スキークロスもアルペンもやりますって言ったら、二刀流だねみたいな話になってますね。最終的に狙うのは決めてないです。チャンスのある方向にどんどん進んでいくっていうような戦い方で、今まではやっぱりオリンピックを目指して4年スパンみたいな感じでやってたんですけど、それをまずは1年1年まずできることをやれることをやっていくっていうやり方で今後は戦っていきたいなというふうに思ってます。今季はヨーロッパカップ、コンチネンタルカップに出場して、2月にある世界選手権をまずは目指していこうかなというふうに思ってます。ワールドカップは、まあ、シーズン終盤にもしそういうチャンスがあれば出場するかもしれないですけど、今のところそんなに考えてないですね。なのでアルペンも、スキークロスもコンチネンタルカップを今季は出場するっていう予定になってます。もう当たって砕けろで、まずはやってから考えるっていう、大体いつも行動はこういうふうに考えて、まずはやる、その後からやってから考えるっていうのを大事にしてるんで、まずは行動してっていうことなので、まずは全日本選手権に出場してきました。最初いきなり5番で入れていけると思いました結構言われてるのはやっぱジャンプがあるので、そのジャンプが大丈夫かっていうこと言われるんですけど、まあ、その辺は昔からジャンプ好きだったんで、そもそもなんともないかなっていうふうに思います。課題としてはウェーブがやっぱ縦の動きがすごいので、やっぱそれに対応していくってことと、4人で滑ったので本当人が気になって気になってしょうがない、まあ、その辺を慣れていくことがこれからは課題かなというふうに思います。ぶつかってきたら弾き返すぞぐらいの気持ちでやらないと須貝亮も100キロぐらいあって、あんなにでかいのにワールドカップ行くと割と小さい方だって言ってたんで、やっぱり技術の面を結構重視して戦っていくっていう戦い方にはなると思うんですよ。体格ではやっぱ小さいんで、ぶつかってきたら弾き返せればいいかな、弾き出すぐらいの気持ちはあんま持たないでスラロームの時もああいうスラロームみたいな細かいセットのスタートセクションがものすごい得意だったんで、やっぱそういうのをスキークロスはスタートすごい大事なんで活かせていけると思います。ターンとスタートで活かせるかなというふうに考えてます。そうですね、ワールドカップでも上位 の成績を収めてるの で一緒にも練習できるってことなので、すごいいい環境かなというふうに思ってます。もう追いつけ追い越せの気持ちで挑んでいきたいと思ってます。強いチームでいきなりできるんで本当ラッキーですね。一人で初めてやりますみたいなのでだとものすごい大変だったと思うんですけど、もう実力ある人たちがこう一緒に滑れてからもう学べることいっぱいあるんで、今ものすごいチャンスだと思います。人もそんなに他にこうわーっていて一緒に練習できないとかそんなことなくて、毎回一緒に練習できるんですね。世界選手権が2月にあるんですけど、スキークロスの世界選手権に仮に出た場合なんか快挙だっていうことをものすごい言われてて、なんか自分の中でもそこに向けてちょっと頑張ろうかなっていうふうに思ってるので、ぜひ応援してもらえればと思います。応援よろしくお願いします。いや面白いじゃないですか大変ですよ、大変ごとですよ、それはもうその時考えます